やばくないですか？うわ、すごいね。もう終わっちゃったけど。3日連続が2回にないですか？600円のおにぎりね。はい。ここだ。はい、いいですか？はい、行きますよ。頑張ってねー。頑張ってねー。頑張って、かすみさん。はい。ちおちゃん頑張って。頑張ってね。あ、どうも、お疲れさん。いやいや、疲れた。頑張って、もうすぐだよ。お疲れ、頑張ったね。はい、ありがとうございます。はい、お疲れさん。アスパラもらってきたよ。お疲れさん。お疲れさん。そりゃそうでしょう。
食べ物。先生なんか食べられました？アスパラ以外。これあ、乗ってる。あ。
一人です。1名様ですね。政府の備蓄米が先ほど道内にも到着しました。申請した札幌の小売店は予定を前倒して備蓄米の一部を今日午後に販売する予定です。随契約した備蓄米を積んだトラックが今精米工場に到着しました。午前9時ごろ、石狩市の精米工場に到着したのは2022年産の政府の備蓄米24トンです。随意契約で申し込んだのは札幌市東区に本社がある松原米穀で、品質のチェックや袋詰めなどの作業に追われていました。松原米穀では当初明日から販売する計画でしたが、予定を前倒して午後2時ごろからドライブスルー形式で備蓄米1000袋ほどを販売する見込みだということです。価格は5キロ2150円、1人2袋までの限定販売で、支払いは現金のみとなっています。
備蓄米の購入がドライブスルーでもう間もなく始まるんですが、すでに並んでいる車の列なんですが、もう少し進んでみましょう。まだまだずーっと200メートル先まで車が並んでいます。先が見えないほど並んだ車です。さらに店先には待ちわびていた人たちの長い列ができました。上空からこの様子を見てみました。道路上に長い車の列が続いていますね。皆さんのお目当ては随意契約による政府備蓄米。